俳優です。いつも動画を見ていただいてありがとうございます。今日もこちらロサンゼルスからお届けしています。で、今日なんですけども、ボーンフリーを2日後に迫った感じなんですけども、今日はサイクルゾンビーズの方で前夜祭の、パーティーが行われるということなので、そちらにご招待していただいたので、行ってみようかなと思います。サイクルゾンビーズのスコッティとは何度か、ね、会っているんですけども、彼のガレージに行くのは初めてなので非常に楽しみかなと思います。では、ゾンビーズのガレージの方に行ってみたいなと思います。はい、ゾンビーズのガレージに着きました。ここでいつも、スコッティは、ね、作業しているそうで、今日はこんな感じで、パーティーをしています。で、まあ、ちょっと簡単にガレージの紹介をしていこうかなと思います。バイクが3台ぐらい同時に作れる感じで、壁にはね、ヴィンテージのタンクですねがあります。結構いろんなタンクがあります。分割もタンクもありますし、結構有名なペインターのタンクとかもあると思います。で、下には、溶接の機械があったり、ここでね、すべての作業をしていると思います。で、ここにはね、アイアンがあります。結構綺麗な緑のラメのアイアンがあります。はい、これから作業をする感じだと思います。で、壁には、スケートボードとかいろいろありますね。ショベルがあったり、ナックルがあったりしています。上にはね、プライマリーケースもたくさんありますね。で、下にはフォークがあったりします。スプリンガーのフォークがありますし、あと反対側の壁にはね、こんな感じでホイールがあったり、ハンドルがあったり、細かいパーツがいろいろあります。で、ここにはパンヘッドがありますね。赤いフレームのパンヘッドですね。スプリンガーのフォークでいい感じにエイジングされているタンクですねがあります。で、今日は、まあ、いろんな方が来ていて非常に面白いパーティーになっているので、バイクで来ている人も多いのでバイクの方をチェックしていきたいなと思います。はい、こんな感じでガレージの外には、ね、バイクがあるので、まあ、ざっくりちょっと説明していこうかなと思います。まずここにはショベルですね。まあ、アメリカあるあるで、特にゾンビのバイクもそうなんですけど、やれ感がありまくるバイクが多くて、まあ、これもそうですね。ヘッドライトがないので、もう夕方なんですけども、この後どうやって帰るのかちょっと気になるところです。で、続いてはパンヘッドですね。パンヘッドがありまして、フレームがグレーというかブルーのフレームとタンクで、ロングフォークのチョッパーがあります。タイヤがね、ちっちゃいですね。で、続いてはアーリーのショベルですね。なんかピンクとブルーで非常に可愛い感じですね。すごいナローな感じのハンドルがついています。続いてはテイラーのビューですね。タンクがこんな感じで、パープルのベースに白いフレームスが入ってます。で、テイラーは、まあ、ロスに住んでいる友達で、前に一緒に走った、バイク仲間で、今はねアパレルのブランドをやっていて、日本にも結構来てるので会う方も多いかもしれないですけど、で、こちらもね、テイラーの最近ゲットしたパンヘッドですね。黒ベースに赤いフレームして、結構長いフォークが入ってますね。で、続いてはこちらもパンヘッドですね。コンパクトな感じで非常に乗りやすそうです。まあ、ロングフォーク今まで多かったんですけど、そんなにフォーク長くないバイクですね。で、続いてはショベルですね。パープルのフレームとタンクのショベルヘッドです。あるあるでフロントブレーキはない感じです。で、続いては FXR ですね。 FXR も何台か、止まっていて、結構速そうな FXR です。ミラーが、ね、オリジナルなのが渋いなって感じです。これはもしかしたら自分が持っている FXRS と同じかもしれないですね。ダブルディスクの仕様になっています。で、こちらも FXR でイーグルのタンクで、アメリカらしいペイントになってます。マフラーはツーブラザーズレーシングのマフラーが入っていて、エアクリは S&S のエアクリが入っています。これもかなり飛ばしそうな1台かなと思います。で、続いても FXR ですね。これはめちゃめちゃピカピカな
FXR ですね、多分オリジナルペイントをリペイントした感じだと思います。 S&S のエンジンが入っていて、ホースパワーインクのマフラーが入ってます。スイングアームもね、新しく変わっているので非常に凝った一台かなと思います。でこちらはね、めちゃめちゃ綺麗なナックルヘッドがあります。多分これはね、ショーバイクだと思うんですけども、非常にネッチがピカピカで、フレームタンクともにリビルされた1台かなと思います。でこちらもナックですね、エンジン周り結構やれていて、いい感じに味が出ていて、タンクは結構経年劣化入っている感じですね。フレームは結構綺麗なんですけど、渋い色合いの1台かなと思います。チョッパーですね。でこちらにはこれ多分 CB だと思います。 CB のチョッパーがあります。ロングフォークでフロントのブレーキはない感じですね。であとこちらにはアイアンですね、アイアンがあります。これもいい感じにやれている感じで、やっぱり前もバイクチェックで言ったんですけども、アメリカのやれはね、結構こういう感じでリアルな、もう掃除してない感じのやれで、非常に味があっていいかなと思います。でその隣にはね、ファンヘッドですね、赤いフレームのファンヘッドがあります。スプリンガーフォークです。隣はね、オレンジの、まあ、赤とオレンジの中間ですね、のようなファンヘッドがあります。なかなかファンヘッド同じカラーリングでみたいに並ぶことないので、ちょっと珍しいなって感じです。でこちらもファンヘッドですね、これはもうだいぶ錆びてる感じで味がだいぶ出てます。フロントブレーキはなくて、珍しくね、ハンドクラッチですね。結構アメリカヴィンテージバイクハンドクラッチで乗ってる人多いんですけども、このバイクもハンドクラッチです。で続いてはファンヘッドですね、赤いフレーム、これはオリジナルペイントのなんですかね、ちょっとよく分かんないんですけども、かなり味があるペイントですね。でライトもこんな感じで、もう当時物のライトがついてると思います。でエンジン周りもこんな感じで、もうオイルまみれで、こういうバイクがね、アメリカらしいなって本当に思います。でここにはね、ナックルが3台並んでますね。シルバーのタンクのナックルと、あとグリーンのナックルですね。これはマフラーがだいぶ高いところまで来てるナックルですね。であとはサビのタンクのナックルですね。これもだいぶ味があるナックルですね、まあ、ナックルは結構やっぱり年代が古いので、そのまま直さずリビルドせず乗ってる人が多いかなと思います。でその隣にもナックルですね、もう多分あとナックルですね。こう並んでるのは黄色いタンク、黄色いフレームのナックルがあります。みんなやっぱり CC バーはねつけてますね。でその隣にもナックルですね、これは白いタンクが結構やれてる感じで、結構年季入ってる感じですね。何台か今ナックル取ってるんですけども、全部オイルまみれですね。オイルまみれじゃないナックルは、まあ、さっき1台ありましたけど、まあ、ほぼほぼこっちで走ってるナックルはね、オイルまみれのナックルが多いかなと思います。でこちらもナックルです。黒いタンクフレームで、もうみんなスプリンガーですね。まあナックルはね、スプリンガーフォークがみんなつけてることが多いので、ほぼほぼスプリンガーのバイクが多いです。まあこれはちょっとテレスコですけど珍しいですね。ワイドのフォークが入ってます。これはピンクのタンクで、まあ、このリペイントされているっぽいですけど、まあ、クラックが入っても非常に綺麗なカラーリングかなと思います。フレームも淡いピンク、濃いピンク、結構混じってる感じで特徴的だなと思います。はい、そんな感じで今日はボーンフリー直前のサイクルゾンビーズのパーティーの方にお邪魔しました。誘っていただいた、カジさん、いつもありがとうございます。本当に貴重な機会をありがとうございます。あと、ゾンビーズのスコッティもいつもね、会うと挨拶してくれて、今回もねパーティーのほどありがとうございました。またねこういうパーティーとか、バイクのイベントとかね、定期的に動画にしていきますので、今後もチェックしていただければなと思います。この動画ではバイクをはじめ自分の興味あることをご紹介しておりますので、いいねやチャンネル登録のほどよろしくお願いします。あと X、Instagram もやっておりますので、そちらもチェックしていただければなと思います。
今日では。